今回の動画は商船三井サンフラワーのサンフラワーパールに夫婦で乗船。大分県の大分港から兵庫県の神戸港までおよそ12時間の船旅となります。サンフラワーといえば美味しいビュッフェが有名ですが、果たして私たち夫婦はどのような食事をするのでしょうか。それでは本編をお楽しみください。はい、どうもこんにちは、ともにと申します。現在私は大分県にある大分駅に訪れております。オープニングでもお伝えした通り、今回の動画は妻と一緒の2人旅。以前からこのチャンネルの動画を見てくださっている視聴者の方ならピンとくるものがあるかもしれませんが、今回の船旅は以前投稿した動画、昼の瀬戸内海カジュアルクルーズの続きとなっております。その際の動画は大分県の観光名所である湯布院を訪れてエンディングでしたが、湯布院の観光を終えた後にここ大分駅にやってきたという状態です。ということで本日乗船するサンフラワーパールが出港する大分港に向かっていくのですが、以前別の動画で大分港に向かった際はおよそ40分かけて歩いて向かったのですが、今回はバスで移動しましょう。大分港フェリーターミナルの最寄り駅は王子港町駅。ここ大分駅から王子港町駅まではおよそ15分といったところですかね。バスの運行は30分から1時間に1本という間隔で運行しておりますので、出港時間に合わせて各自ご確認ください。ちなみに私たちは少し早めの16時発のバスに乗車しております。ということで王子港町駅に到着。フェリーターミナルには5分ほど歩けば到着しますが、その途中にあるドラッグストアでちょっとばかし買い出しをしましょう。ということで買い出しが完了しました。購入したものは大好きな九州醤油味のスナック菓子。めちゃくちゃ美味しいので九州に訪れたらほぼ毎回買っちゃいます。今夜の船旅で贅沢に楽しんじゃいましょう。そんなことを話しながら歩いていると、あっという間に大分港フェリーターミナルに到着です。フェリーターミナルには本日乗船するサンフラワーパールがすでに停泊していました。そんなサンフラワーパールのスペックはこんな感じ。サンフラワーは数多くの航路を運航していますが、その中でも特にベテランのフェリーがこのサンフラワーパール。18年以上も現役のすごい船なんです。2024年にはツーリスト客室への USB 電源設置やパブリックスペースの改装などリニューアルを実施しており、まだまだ現役の姿を見せてくれそうです。ということで船の外観も存分に堪能したところで、隣にあるターミナルに向かいましょう。さあ行くぞ。大分港フェリーターミナルは3階建ての建物。1階は受付カウンターとなっており、乗船券の発券手続きは夕方5時に開始となります。そしてこちらが2階の待合室。結構広いですよね。待合室には自動販売機や喫煙室のほか、
コインロッカーも設置されておりますので、観光の合間の荷物管理にも便利です。残念ながら売店はありませんので、必要なものは先ほど利用したドラッグストアで事前に購入しておくことをお勧めいたします。ちなみに待合室の右側のこの部分、昔は売店があったという噂を耳にしたのですが、もしご存知の方いらっしゃいましたら、コメントにて教えていただけるととても嬉しいです。早く到着しすぎてしまったためか、乗船開始までまだしばらく時間がありますが、のんびりゆったり乗船時間を待つことにしましょう。あっという間に乗船時間になりました。待ち始めた時、待合室はガラガラだったのですが、乗船時にはご家族や観光と見受けられるグループなど多くの人で溢れていましたね。ということで、短めの連絡橋を渡ってサンフラワーパール、いざ乗船です。乗船後は入り口にあるエレベーターを使って旅客エリアのある5階へ移動します。エレベーターを降りた先で少しだけ廊下を歩くと、ようやくエントランスホールに到着です。まずは本日予約しているお部屋に向かいましょう。予約している部屋は一つ上に上がった階の6階にあります。ということで、今回の船旅ではこちらの6214というお部屋を利用させていただきましょう。気になる部屋の様子はこんな感じ。等級はスタンダード(2) となります。料金は大人2人で合計19,700円。安いと思われる方もいらっしゃるかと思いますが、このお値段はサンフラワー公式サイトにも記載がある弾丸フェリー割引を適用した金額となりますので、片道のみの場合はもう少しお値段が上がってしまうかと思われます。このお部屋の嬉しいところはやっぱり洗面所があるところ。先ほど購入したお菓子が映っていて少し恥ずかしいのですが、洗面所が部屋の中にあると歯磨きで外に行く必要がないので、とても楽になります。ハンガーの数は合計4つ。個人的には特に問題のない数かなと思います。その上には荷物を置くことができるスペースがあり、このように私が普段利用している40リットルのリュックサックがすっぽりと入るような大きさがあります。部屋の中央にはテーブルと椅子がありますが、少し小さいかなと感じるくらいの大きさです。ちなみに椅子は固定されていないタイプのものでした。部屋のテレビは地上波を見ることができますので、船内の時間つぶしにもぴったりです。そして多くの人が一番時間を過ごすことになるであろう大きな2段ベッド。それぞれカーテンを閉めることができますので、プライベート空間が欲しい方も安心できますね。ちなみに私たち夫婦は話し合いの結果、妻が上のベッド、私ともにが下のベッドとなりました。ということで、部屋の紹介もこれにて完了。出港まではまだ時間がありますので、続いて船内の散策行ってみましょう。さあ行くぞ。船内散策は先ほども通った5階エントランスホールからスタートします。サンフラワーパールの旅客エリアは5階から7階。7階は客室がメインとなっている構造です。ということで、
まず最初にご紹介するのは、エントランスホールの近くにある案内所。案内所では大浴場の混雑具合や本日のイベントやお天気情報などを掲示してくれています。案内所に併設している設備は売店ですが、ここはまた後ほど訪れることにしましょう。そんな売店の隣にある設備は自動販売機コーナー。売店は夜9時30分に閉まってしまうので、24時間利用可能な自動販売機は船旅だと意外と重宝するんですよね。続いてやってきたのは、船旅にはおなじみのゲームコーナー。スロットやクレーンゲームなど多くのゲームが設置されており、今回の船旅中は常に誰かが遊んでいる状態でした。ご紹介した案内所、売店、自動販売機コーナー、そしてゲームコーナーが並んでいるプロムナード。乗船直後ということもあってか、座席は満席の状態が続いていました。そんなプロムナードの一番先にはみんな大好きレストランがあります。サンフラワーパールのレストランはビュッフェスタイル。他にもテイクアウトメニューがあるのが嬉しいポイント。まだあまりお腹は空いていないので、出港後に改めて訪れることにしましょう。その他にも今いる5階には子供が遊ぶことができるキッズスペースや船長の衣装を借りて楽しむことができるフォトブースがあります。家族での乗船記念に1枚なんて方もいらっしゃっていました。ということで5階の散策紹介は完了しましたので、中央の階段を上って6階に行ってみましょう。6階は5階と比べると客室の数が多くなっており、パブリックスペースは船尾側に集まっています。一つ目の設備はフェリー旅の醍醐味でもある大浴場。もちろん女性用の大浴場もありますのでご安心ください。大浴場の隣にはちょっとしたスペースが広がっており、この場所にマッサージチェアが置いてあります。料金は15分あたり200円。貧乏症の私ともにはまだ利用したことがありません。ちなみにペットルームの出入り口はこの場所にあります。ペットと一緒の船旅、ちょっと憧れちゃいますよね。さて、この場所には他にも7階への階段がありますが、7階はデラックスルームエリアとなっており、利用している方以外の立ち入りは残念ながら禁止となっているようです。せっかくの夫婦水入らずの船旅をしておりますので、予約するときデラックスルームも迷ったのですが、実は今後ちょっと贅沢な船旅を予定しておりますので、今回はスタンダードを予約したという経緯があります。そのちょっと贅沢な船旅はもしかしたら動画化するかもしれませんので、気長にお待ちいただけるととても嬉しいです。ということで6階の船尾側にある展望デッキにやってきました。時刻はすでに7時を回っているのですが、まだまだ空が明るい時間が続いています。出港まではあと10分ほど。展望デッキは6階と7階がつながっており、休憩用にベンチが置いてあるのも嬉しいポイントです。それでは出港の時間を待つことにしましょう。船を港に止めているロープが巻き取られ、いよいよ出港の時間です。
港に停泊していた船がゆっくりと岸壁を離れていきます。先ほどちらっとご紹介した通り、今回は弾丸フェリー割引を利用しているため、大分県に滞在した時間はおよそ12時間といった短い時間でしたが、それでもめちゃくちゃ楽しい旅行になりました。その場所の観光の思い出を振り返りながら出港の時間を過ごすのも船旅の醍醐味。少しずつ小さくなっていく街並みを眺めながら、また新しい船旅が始まっていきます。展望デッキに立っていると、心地よい潮風とともにエンジンの低い振動が体に伝わってきて、やっぱり船旅はいいなぁなんて改めて感じちゃいますよね。さて、そんな出港の様子を堪能したところで、5階にある売店に行ってみましょう。売店では船旅中に楽しむことができる通常のお菓子類はもちろん、ふとした時に欲しくなる日用品やソフトドリンクやアルコール類の他にも、美味しそうなアイスも販売しております。その他にも出発地である大分県や到着地である兵庫県のお土産の他にも、九州や関西の幅広いラインナップの美味しそうなお菓子が販売しているのもポイント。もちろんサンフラワーのオリジナルグッズも数多く販売しておりますのでご安心ください。普段であればその船の5000円を購入しておりますが、サンフラワーパールの5000円はすでに所持しておりますので、今回はサンフラワーの形をしたケースに入っているオリジナルのクッキーを購入しました。そんな感じでショッピングを楽しんでいると、そろそろ夕食を食べたくなる時間帯。レストランの夕食ビュッフェも魅力的でしたが、昨日もサンフラワーの夕食ビュッフェを食べており、さらに事前に購入したスナック菓子もありますので、今回の船旅では共に史上初めてのテイクアウトメニューにチャレンジいたしました。テイクアウトとはいえメニューの種類も非常に豊富で、悩みながらも入り口のタッチパネルで注文。私ともに初めてのテイクアウトは果たしてどのメニューを選んだのでしょうか。それではレストランの入り口で待つことにしましょう。およそ10分後、無事に料理を受け取りました。プロムナードといったパブリックスペースはかなり混雑していたので、部屋でいただくことにしましょう。ということで、こちらが注文した料理となります。妻が選んだのはサンフラワーカレー、私がエビ入りボロネーゼパスタといったチョイスです。料金はそれぞれ750円とお求めやすい価格設定にもかかわらず、サラダがついているのがとても嬉しいですね。もちろん割り箸やフォークといったカトラリー類やドレッシングもついておりますのでご安心ください。それではサンフラワーパールのテイクアウトメニューいただきます。はい、ごちそうさまでした。私ともに初めてのテイクアウトメニューでしたが、正直めちゃくちゃ美味しかったです。お腹があまり空いていない時なんかは全然ありですね。とはいえレストランのビュッフェと比べるとどうしても量は物足りなさを感じますので、乗船前に
購入していたスナック菓子タイムの開始です。視聴者の皆様は九州醤油味のスナック菓子食べたことはありますでしょうか？少し甘じょっぱい味わいでやみつきになっちゃう美味しさなんですよね。たまに九州以外のスーパーでも販売しておりますので、ぜひ一度食べてみてください。映像だと私一人で食べているように見えているかもしれませんが、もちろん妻と一緒に食べておりますのでご安心ください。しばらく部屋でリラックスした後は、食事と並んでフェリーの楽しみともいえる大浴場に向かいましょう。浴場内は撮影ができませんことをご了承ください。それではいざ大浴場へ。さあ行くぞ。いやー、めちゃくちゃ気持ちよかったです。いつもであれば公式サイトの画像をお借りして浴場内の紹介をさせていただいているのですが、公式サイトに浴場内の画像がありませんでしたので、気になる方はぜひ一度実際に乗船してご自身で体験してみてください。私が入った時間はすでに遅めの時間だったためか、他に誰も人がいない状態で、今日一日の疲れを吹き飛ばすような気持ちよさでした。ということで、熱くなった体を冷やす飲み物を購入しに自動販売機コーナーにやってきました。少し悩んだ結果、グレープ味のカルピスソーダを購入。カルピスって何歳になっても美味しいから不思議ですよね。ちなみに現在の時間はすでに夜の10時を超えているのですが、プロムナードではまだまだ多くの人が船旅を楽しんでいました。神戸港への到着予定時刻は明日の早朝6時40分。明日も早いのでそろそろ部屋で休むことにしましょう。それでは今日も一日お疲れ様でした。おやすみなさい。はい、おはようございます。なんとか寝坊せずに起床することができました。神戸港の到着までおよそ50分といったところでしょうか。船内はまだ少しだけ静かな雰囲気を保っています。すでにレストランは営業を開始しておりましたが、まだあまりお腹が空いていなかったため、妻と相談の結果、下船後に食べることにしました。長距離フェリーで一度もレストランに入らなかったことは何気に初めての経験で少し新鮮でしたね。さて、そんな朝の船内の様子を軽く散策したところで、展望デッキに向かってみましょう。見てください、この景色。やはり朝の展望デッキは最高ですね。7月の真夏日とはいえ、この時間帯は気温も高くなく、心地よい海風が体を撫でてくれています。すでに神戸港の近くまで来ているためか、遠くの方にはコンテナを船に積載するための大きな赤いガントリークレーンも見ることができました。ということで、まだ少し遠くではありますが、神戸港に到着するまでの景色の眺めをぜひお楽しみくださいませ。
はい、いかがでしたでしょうか。おしゃれなパート、略しておしゃパートでした。少しでも船旅の魅力を感じていただけたらとても嬉しいです。ということで、無事に神戸港に到着しましたので、一度部屋に戻り、荷物を取りに行きましょう。昨晩、ある程度下船の準備をしていたため、すぐにプロムナードに移動することができました。プロムナードに到着すると、ちょうど下船が始まるタイミングでした。神戸港に到着してからおよそ5分後ですので、かなり速いスピード感ですね。私たちも遅れないように下船しましょう。ターミナルはすぐ目の前なので、連絡橋は短めです。ここ神戸港フェリーターミナルから最寄り駅までの交通手段ですが、有料のシャトルバスが運行しております。ただ結構混雑しますので、荷物が大きい方などはご注意ください。シャトルバスはフェリーターミナルを出発後、六甲ライナーアイランド北口駅、阪神御影駅、 JR 住吉駅、阪急御影駅の順番で停車します。ということで、今回の船旅はここまでとなります。このチャンネルでは毎週金曜日に船旅をメインとしたちょっと非日常な旅の魅力を紹介する動画を投稿しておりますので、よろしければチャンネル登録や高評価、コメントをしていただけるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。